こんにちは。今回の動画では、日本のお正月にまつわる伝統や文化をご紹介します。締め飾りや門松、除夜の鐘や初詣など、外国の方が驚くようなユニークな風習がたくさん。なぜそんなことをするの？どんな意味があるの？そんな疑問に答えながら、日本のお正月の魅力を一緒に探っていきましょう。早速始めていきます。年越しそばについて。日本では、大晦日の夜に年越しそばを食べる人が多いです。このそばを食べることは、新しい年を良い気持ちで始めるための大事な行事です。年越しそばには、いくつかの特別な意味があります。まず、そばの細くて長い形は、長生きすることや、幸せが長く続くことを表します。だから、そばを食べると、良いことが続きますようにと願うことができます。また、そばは切れやすいので、去年の悪いことを切って、新しい年をきれいに始めるという意味もあります。これも、そばを食べる理由の一つです。年越しそばは、大晦日の夜に食べます。多くの人は、家族と一緒に食べますが、一人で食べても問題ありません。ただし、そばを食べる時間は夜12時までがいいと言われています。新しい年になってから食べると縁起が良くないと考える人もいます。そばの種類や食べ方は地域や家族によって少しずつ違います。例えば、東京ではかけそばという温かいそばを食べる人が多いです。一方で、冷たいそばを食べる地域もあります。また、そばに入れる具も、エビ天、かまぼこ、ネギなど、いろいろな種類があります。年越しそばを食べることは、日本の古い伝統の一つです。外国の人には、とても面白い文化だと言われることがあります。なぜなら、そばを食べるだけで、幸せを願えるという考え方は他の国にはあまりないからです。最近では自分でそばを作らない人も増えています。そのためスーパーやコンビニで簡単に買える年越しそばがたくさん売られています。便利になりましたが手作りのそばを食べる人もいます。手作りのそばには家族で一緒に作る楽しさや特別な思いが込められています。年越しそばは、大晦日の忙しい時間に、少しだけ静かに過ごすための良い時間でもあります。一年の終わりに、自分の生活を考えたり、感謝の気持ちを持ったりするのにぴったりです。そして、新しい年を元気に始める準備ができます。このように、年越しそばは、日本の文化を知るための大切なポイントです。もし日本で年末を過ごすことがあれば、ぜひ年越しそばを食べてみてください。その味や雰囲気は、きっと忘れられない経験になるでしょう。初詣。日本では、新しい年が始まると、神社やお寺に行く初詣という行事があります。初詣は、その年の最初に、神様や仏様にお祈りをすることです。一年の無事や幸せを願うため、日本人にとってとても大切な伝統です。初詣に行く人の多くは、元日やその次の日に神社やお寺を訪れます。家族や友達と一緒に行く人もいれば、一人で行く人もいます。有名な神社やお寺では、たくさんの人が集まり、長い行列ができることもあります。このような光景は、外国の人にはとても驚くものです。初詣では、まず鳥居をくぐり、手水屋で手や口を清めます。その後、本殿に進みます。本殿では、鈴を鳴らし、賽銭箱にお金を入れ、2回お辞儀をして、2回手を叩き、1回お辞儀をします。このような参拝の作法には、日本独自の意味があります。初詣の楽しみの一つに、おみくじがあります。おみくじは、その年の運勢を占う紙です。
引いたおみくじに書かれている内容は、大吉、中吉、小吉などの運勢のほか、健康や恋愛、仕事についてのアドバイスもあります。良いおみくじが出たら、それを持ち帰る人もいますし、神社に結びつけて帰る人もいます。また、初詣では、縁起物を買うこともできます。例えば、絵馬やお守りなどです。絵馬には、自分の願い事を書いて、神社に奉納します。お守りは、交通安全や学業成就など、自分が願う分野の運を守ってくれるものです。初詣は、日本人にとって、新しい年を迎える大事なイベントです。一年の始まりに、神様や仏様にお祈りをすることで、気持ちを新たにし、良い一年を迎えたいと考えています。もし日本で正月を過ごすことがあれば、ぜひ初詣に行ってみてください。日本の文化を深く知ることができる、貴重な体験になります。そして、神社やお寺で静かな時間を過ごし、自分自身を見つめる良い機会になるでしょう。お年玉。日本では、お正月に子供たちにお年玉をあげる習慣があります。お年玉とは、お金をきれいな封筒に入れて、子供たちに渡すものです。この習慣は、お正月ならではの特別な文化の一つです。お年玉をあげるのは、主に親や祖父母、親戚などの大人です。親しい友達の子供に渡すこともあります。お年玉をもらう子供たちは、普段あまりお金をもらうことがないため、とても楽しみにしています。お年玉は、お正月の特別な贈り物という意味があります。昔は、お金ではなく、お餅や食べ物を渡していました。しかし、時代が変わり、今ではお金を渡す形になっています。そのお金は、新しい紙幣を使うのが一般的です。これは、相手に綺麗で、新しいものを贈るという気持ちを表しています。お年玉を入れる封筒には、明るくて可愛いデザインのものが多いです。中には、動物の絵や花の模様が描かれているものもあります。最近では、キャラクターのデザインも人気があります。このような封筒を選ぶのも、楽しい準備の一つです。お年玉の金額は、子供の年齢や地域、家庭によって少しずつ違います。小さい子供には少なめのお金をあげるのが一般的で、年齢が上がるほど金額が多くなる傾向があります。高校生や大学生には、より多くのお年玉を渡すこともあります。もらったお年玉をどう使うかは、子供たち次第です。おもちゃやゲームを買う子もいれば、大切に貯金する子もいます。また、最近では、親が子供のお年玉を銀行口座に預けて管理する家庭も増えています。お年玉は、ただお金を渡すだけでなく、新しい一年を祝う気持ちや、子供たちへの愛情が込められています。そのため、お正月の楽しい思い出として、多くの日本人の心に残る行事です。もし日本でお正月を過ごすことがあれば、お年玉の文化を体験してみてください。日本の家族や子供たちにとって、どれほど特別なものかを感じられるでしょう。そして、この習慣を通して、日本の優しさや、お正月の温かい雰囲気を、より深く理解できると思います。おせち料理。おせち料理は、日本のお正月に食べる特別な料理です。重箱という四角い箱に、色とりどりの料理がきれいに詰められています。この料理は、日本の長い歴史の中で作られた伝統であり、新しい一年の幸せを願うために食べられます。おせち料理には、一つ一つの料理に意味があります。例えば、黒豆は豆に働くことを願うものです。豆に働くというのは、一生懸命元気に働くことを意味します。数の子は、子孫繁栄を表しています。これは、子供や家族がたくさん増えることを願う料理です。また、昆布巻きは喜ぶという言葉とかけられています。このように、おせち料理には縁起の良い意味が込められています。
おせち料理を食べる理由の一つに、お正月の間は料理をしなくても良いようにするということがあります。昔は冷蔵庫がなかったため、お正月の三が日でも保存できる料理が工夫されました。だから、おせち料理は酢や砂糖、塩などを使って長持ちするように作られています。おせち料理の中身は、地域や家庭によって少しずつ違います。伝統的なおせちには、伊達巻き、栗きんとん、煮しめなどがあります。また、最近では、洋風や中華風のアレンジを加えたおせちも人気です。さらに、一部の家庭では、好きな料理を重箱に詰めて、オリジナルのおせちを作ることもあります。おせち料理を準備する方法も様々です。昔は家族全員で手作りすることが一般的でしたが、今ではデパートやスーパーで購入する人も増えています。予約すると、豪華なおせちが届くサービスもあります。手作りでも購入したものでも、おせち料理を食べる時間は家族にとって特別なひとときです。おせち料理は、見た目もとても美しく、食べるだけでお正月の雰囲気を感じることができます。外国の人には、料理に一つ一つ意味があることや、見た目の華やかさが特に面白いと感じられるようです。もし日本でお正月を過ごすことがあれば、ぜひおせち料理を食べてみてください。その味や見た目、そこに込められた意味を知ることで、日本の文化をより深く理解できるでしょう。そして、おせち料理を囲む時間は、日本のお正月ならではの温かい思い出になるはずです。年賀状。日本では、お正月に年賀状を送る習慣があります。年賀状とは、新年の挨拶をするために送る、特別なハガキです。この習慣は、日本の伝統の一つで、家族や友達、仕事関係の人たちに、新しい年の挨拶をする大切な機会です。年賀状には、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いしますなどの言葉が書かれます。また、絵や写真が描かれていることも多いです。例えば、その年の干支の動物や、富士山、松竹梅などの縁起の良いイラストがよく使われます。最近では、自分や家族の写真を入れたオリジナル年賀状を作る人も増えています。年賀状は、年が明けた元日に届くように準備します。そのため、年末までに書いておくことが大切です。日本の郵便局では、特別な年賀はがきを販売しています。このはがきは、普通のはがきとは違い、年賀状専用のデザインがされていて、お正月の特別な雰囲気を感じさせます。年賀状を送る相手は、家族や友達だけではありません。仕事の上司や同僚、取引先にも送ることが一般的です。このため、多くの日本人は、年末にたくさんの年賀状を書きます。数十枚から100枚以上送る人も珍しくありません。年賀状には、新しい年への感謝やお祝いの気持ちが込められています。また、普段あまり会えない人にも気持ちを伝える良い方法です。そのため、年賀状を書くことは日本人にとって重要な行事の一つです。最近では、年賀状を送る方法も変わってきています。インターネットやスマートフォンを使って電子年賀状を送る人が増えています。それでも、紙の年賀状には特別な魅力があります。手書きでメッセージを書くことで相手に対する思いやりを伝えることができるからです。年賀状は、ただの挨拶ではなく、日本の人々がつながりを大切にしていることを表しています。この習慣を通して、新しい一年を気持ちよくスタートすることができます。もし日本でお正月を過ごすことがあれば、年賀状の文化を体験してみてください。年賀状を受け取った時の喜びや、誰かに挨拶を送る楽しさは、日本ならではの温かい経験になるでしょう。そして、この伝統を通じて、日本の人々の優しさや礼儀正しさを感じられると思います。除夜の鐘。日本では、
大晦日の夜に除夜の鐘を聞く習慣があります。除夜の鐘は、寺院で使われる大きな鐘の音のことです。日本人にとって、この音は一年の終わりを感じさせる特別なものです。除夜の鐘は、一晩で108回使われます。この108という数字には、仏教の考え方が関係しています。仏教では、人には108つの煩悩があるとされています。煩悩とは、人が持つ欲や怒り、不安など、心を乱すもののことです。鐘をつくことで、この煩悩を一つずつ消し、新しい年を清らかな心で迎えられるようにするのが、除夜の鐘の意味です。鐘をつく時間は、寺院によって少しずつ違いますが、多くの場所では、大晦日の夜から年明けにかけて行われます。最初の鐘は大晦日に、最後の鐘は新年に響くように調整されます。この音を聞きながら、静かに一年を振り返る時間を過ごす人が多いです。除夜の鐘は、寺院の僧侶がつくこともあれば、一般の人がつける場所もあります。一部の寺院では、事前に予約をすることで、自分で鐘をつく体験ができることがあります。これを体験するために、遠くから訪れる人もいます。除夜の鐘の音は、とても深く響きます。その音を聞くと、不思議と心が落ち着き、新しい年への希望を感じることができます。この静かで厳かな雰囲気は、外国の人々にも感動を与えることが多いです。テレビやラジオでも、除夜の鐘の音を放送する番組があります。そのため、家にいながら鐘の音を聞くこともできます。特に有名な寺院の鐘の音は、日本中の人々が楽しみにしています。除夜の鐘は、日本の伝統的な行事であり、新しい年を迎えるための大切な準備の一つです。この習慣を通して、一年の感謝の気持ちを持ち、心を新たにすることができます。もし日本で大晦日を過ごすことがあれば、ぜひ除夜の鐘の音を聞いてみてください。その深く響く音と静かな時間は、日本のお正月の特別な雰囲気を体験できる素晴らしい機会になるでしょう。そして、この行事を通じて、日本人の心の静けさや伝統の深さを感じられると思います。家族で過ごす静かな時間。日本のお正月は、家族と一緒に静かに過ごす時間が大切にされます。欧米では、新年を迎える時に、パーティーや花火で賑やかに祝うことが一般的ですが、日本では、お正月は家族でゆっくりと過ごすことが多いです。この過ごし方には、日本の文化や考え方がよく現れています。お正月は、一年の始まりを迎える特別な日です。多くの人にとって、お正月は家族と共に再会し、感謝を伝える時間でもあります。忙しい日々の中でなかなか会えない家族が、お正月には一緒に食事をしたり、初詣に行ったりして、絆を深めます。日本では、お正月に三が日と呼ばれる3日間があります。この期間中、多くの会社や学校が休みになり、人々は家でゆっくりと過ごします。テレビでは特別な番組が放送され、家族で笑いながら見ることも一般的です。また、伝統的なおせち料理を囲んで食事をすることや、雑煮を食べることもよく見られる光景です。家で過ごす時間が多いお正月ですが、この期間にはあまり外出をしないという特徴もあります。お正月には、昔から家で新しい年の神様を迎えるという考え方がありました。そのため、家の中で過ごすことが縁起が良いとされています。家族で静かに過ごす時間は、新しい年の計画を立てたり、去年の出来事を振り返ったりする良い機会でもあります。親が子供たちにお年玉を渡しながら、子供の成長を喜ぶ場面も多く見られます。こうした温かい交流が、お正月の特別な思い出になります。また、お正月には年賀状が届くことも多く、
家族で一緒にそれを読んで楽しむこともあります。遠くに住む親戚や友達からのメッセージを受け取ることで、新しい年のつながりを感じることができます。日本のお正月の静かで穏やかな過ごし方は、心をリフレッシュさせる時間でもあります。家族と過ごすことで、新しい年を前向きにスタートすることができるのです。もし日本でお正月を過ごすことがあれば、ぜひこの静かで温かい雰囲気を体験してみてください。賑やかなパーティーとは違う、日本独特のお正月の楽しみ方を感じられるでしょう。そして、この時間を通して、日本人の家族を大切にする気持ちや、落ち着いた新年の迎え方を理解することができると思います。締め飾り、門松。日本のお正月には、家の玄関に、締め飾りや門松を飾る習慣があります。これらは、新しい年を迎えるための特別な飾りで、神様を家に迎え入れる準備として、とても重要なものです。締め飾りは、藁や紙で作られた装飾で、玄関の上やドアに飾られます。締め飾りには、悪いものを家に入れないという意味があります。古くから日本では、神聖な場所には、しめ縄を張ることで、清らかな空間を作ると信じられてきました。締め飾りは、家が清らかな場所であることを示し、神様が安心して入れるようにするためのものです。締め飾りには、橙やシデッネなどが飾られることが多いです。橙は、代々という言葉に通じ、家族の繁栄や幸せが代々続くようにという願いが込められています。シデは、神聖さを表すための白い紙の装飾です。門松は、玄関の左右に置く竹や松を使った飾りです。門松は、神様が降りてくる目印とされています。竹はまっすぐに伸びることから、成長や繁栄を象徴します。一方、松は一年中緑を保つことから、長寿や永遠の幸せを表します。このように、門松には、新しい年に向けた希望や願いが込められています。締め飾りや門松は、12月の終わり頃から正月の間に飾ります。ただし、飾る日は少し注意が必要です。一般的に、29日は苦に通じるとされ、31日は一夜飾りといって、縁起が悪いと考えられるため、この日に飾るのは避けられます。正月が終わったら、これらの飾りは神社や指定の場所で燃やされます。この行事をどんど焼きと呼びます。燃やすことで、正月に迎えた神様を送り返し、家族の無事を祈る意味があります。締め飾りや門松は、日本のお正月ならではの風習であり、神様を敬う気持ちや、新年を迎える心の準備を表しています。外国の人々にとっては、家の前に、このような特別な飾りをする文化が、とても新鮮に感じられるでしょう。もし日本でお正月を過ごすことがあれば、締め飾りや門松を観察してみてください。その形や意味を知ることで、日本の伝統的な価値観や自然への感謝の心を感じられるはずです。そして、この習慣を通して、新しい年を迎える日本人の思いを理解する素晴らしい機会になるでしょう。いかがでしたか？日本のお正月の伝統や文化、少しでも楽しんでいただけたら嬉しいです。もし、この動画が面白かったら、ぜひいいねボタンを押して、チャンネル登録もお願いします。コメントで感想や、次に取り上げてほしいテーマも教えてくださいね。それでは、素敵な一日を。また次の動画でお会いしましょう。